ラテ右手招き猫。はい、左手も招き猫。よくできました。パパさん、招き猫ってことはこの後チュールくれるんだよね。あれ、チュールじゃないよ。どういうこと？何これ？食べられないよね。この中に当たりがあるって？当たりを選んだらチュールが食べられる？招き猫したからってそんなのできるわけないじゃない。ハチワレ猫は幸運の証だから絶対できるって？しょうがないな。とりあえずやってみる。全部匂い嗅がせてみて。一番左からね。これじゃない気がする。これでもない。あ、これっぽい。これっぽいよ、パパさん。これは違う。これも違うよ。それそれ。それそれだよ、当たりは。削ってみて。っていうかパパさん、どうなったらこれ当たりなの？ワンって。猫のくじが良かったよ、僕。犬の顔が5個以上出たら当たり。わかった。最後の一つ、当たり。ああ、当たりじゃない。いくら当たったの？僕がチュールたくさん食べられるぐらい当たった。見せて。200円。200円で買って200円ってどういうことよ。他の全部外れたでしょ。なんかすごく損してない？とりあえずご褒美のチュールぐらいちょうだいよね。またやるの？おかわり。招き猫ってさっきやったじゃない。やっとチュールもらえた。おいしい。僕これがもらえるんだったらいくらでもくじ当ててあげるよ。だからくじ売り場に行かないと意味がないって？僕それはちょっと無理。ということでパパさん頑張ってね。それにしてもチュールビッツはおいしいな。おいしい。僕じゃなくてチーノちゃんでも招き猫やってみればいいじゃない。チーノちゃんはできないの？私はラテちゃんよりすごいお手じゃなくてタッチができるのね。タッチの方が優秀でしょ。おいしい。にゃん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 。ちょっと、チーノちゃん何もしてないのにチュールもらえてずるいじゃない。僕だけくじ選び損じゃない。もう僕にもそれちょうだい。ちょうだいってば。ちょっとくれた。でちょっとしかないじゃないの。今回のラテとはだけはこれでおしまい。もっと食べたい。